はい、こんにちは。ここで山口県の新山口の駅前です。今の時間が15時10分くらいかな。自分の中で小郡駅の方が馴染みがあるんですけども、結構ね、もういい加減に新山口になってから結構長いと思うんで、ちょうど今山陽新幹線、長い16両編成なので東京行きののぞみ号かな。入ってきてるところなんですけども、今日はこれからね、新幹線だと九州博多まで行きます。持ってる乗車券がなんとこちらです。稚内からずっと、新幹線通って、山口、山陰本線、山口線を通って新山口から新幹線で福岡市内までの乗車券です。15時58分発のこだま851号に乗って九州博多まで行きます。このこだま851号はね、今の700系の P 編成だったり500系の編成だったりの、運用によって、日によってそれぞれ違ってくるんですけども、今日は500系だそうです。でも500系の車両はね、1997年に山陽新幹線で、国内で最初の300キロ運転を開始されて、のぞみ号で、運転していたんですけども、とてもね、個性的なフォルムで人気がある車両なんですけども、再来年の2027年には引退ということで、引退が近づくにつれてやっぱり混むような気がしてるので、今のうち乗っていこうかなと思います。こちらです。はい、851号です。で、500系の新幹線乗るにはやっぱね6号車がマストなんですけど、なんと5号車を取ってました。というわけで、これからね6号車の方に、座席を変更してこようかなと思います。まだ時間があるんですけど、さっきね、EX 見たらねまだまだ全然空いてたんで、大丈夫かなと思います。とりあえず今から駅の中に入っていこうと思います。ではね、今日もよろしくお願いします。いらっしゃいませ。お手持ちの切符をお入れください。ご希望のボタンをお祈りください。IC カードをカードリーダーの上に置いてください。切符をお受け取りください。
お忘れ物がございませんようお気をつけください。今日も山陽新幹線をご利用くださいましてありがとうございました。終点博多に到着後16時53分発博多南線博多南行きとなります。全車自由席、全車禁煙で運転いたします。引き続きご利用のお客様は